なんだ、狛江。狛江のたたきだった。はい。これは酢の物ですね。じゃあ、酢でつけたのかな。エエビとか。エビとか。日本酒に合う焼き物でタチウオが入ってます。ちょっとこれぐらいの切りなんですけど、ふかふかで合うと思います。もし焼き物が召し上がりたかった。焼き物を食べたいんで。はい、焼き物ですね。焼き魚なの。焼き魚です。はい、違う。タチウオです。ふかふかで。そんなたくさんは食べきれないけど大丈夫ですかね、量的には。これぐらいの大きさです。ああ、じゃあお願いしていいですか。じゃあそれもはいはいはい。ありがとうございます。これ小肌